関連商品を紹介しましょう。スタートストップを足で操作できる別売りのフットコントローラーの接続は必ず電源を切って行います。本体右側面のジャックにフットコントローラーのプラグを差し込み電源を入れます。スピードコントロールレバーで速度を調節し、フットコントローラーを深く踏み込むと速く、浅く踏み込むと遅く縫っていき、またフットコントローラーから足を離すとミシンが停止します。フリーモーションキルトをするときには別売りのキルト押さえが必要です。布地を送らないようにするドロップフィードは、本体裏面にあるドロップレバーをミシン正面から見て右側に動かすと送り刃が下に下がります。あとは両手で布地を貼りながら下絵をなぞるように布地を動かしてキルト縫いをしていきます。